カワラスゲカレックスインスイザはスゲ属植物の一つ。柔らかな植物で非常に細くて垂れるコボをつける。谷ゲの異名がある。柔らかな多年生草本。全体にほぼ平滑だが、家系の先端近くだけはざらつく。根茎は短く、株立ちになって、ホフクエ枝は出さない。草丈は20から50センチメートル。木部の鞘は、 淡褐色で、養心のない鞘がある。葉は細長くて柔らかく、幅は3.5から5ミリメートル、表面は緑色で、艶がなく、裏面は細かな乳頭状突起が密生して、粉白色を帯びる。花期はマイナス6月。家計は葉よりも長いが先端が大きくしだれるため、葉より上に抜き出る印象は少ない。家計の途中には、養上のツトがあり。 その基部に鞘はない。コボは先端近くにあり、全体に緑色、細長くて垂れる。いただきコボは有性、あるいは有姿性で先端にメバナブがある。長さ0.5から2センチメートルの柄があり、コボは長さ2.5から5.5センチメートル、細長くて、オバナブは糸状、メバナブは円筒状、全体として大きく垂れる。ガワコボは姿勢で、 柄があってたれ、こぼの長さは2.5から6センチメートル。下方は、こぼの軸に沿って、先端では密につくが、基部ではまばらになる傾向があり、下方のそれでは特に顕著になる。下方は長卵形で、長さ2.8から3ミリメートル、緑色で、無毛、先端に向かって、次第に狭まって、長いくちばしを作る。目花輪辺ンは、下方よりやや短くて、半透明。 春脈先端が突出する、野木橋である。果実は楕円型で、断面は、レンズ状中東は二列し、下方に密に包まれる。北海道から本州に分布し、日本固有種である。本州では南部まで分布する。山道や路傍に生える。やや湿ったところに、多く、また踏み跡など、格乱のある場所に出現することが多い。なお、和名は、河原の菅で、 河原に生える缶の意と思われるが、実際に河原に現れることは少ない。この点で参考文献はほぼ一致している。緑色の細い穂が垂れる姿が独特で、紛らわしいものはない。細長い穂が垂れるものとしては、デキリスゲや、アズマナルコなど他にも種はあるが、いずれも本種より、はるかに大きい。本種はこれらとともに、アゼスゲブシに所属する。 症状すげなども細長い小棒を垂らすが、これらは臨偏などが強く着色する。まずない。以下、種として、星のほか、P192 国上、P50 勝山、P118 勝山、P118。ありがとうございます。